イメラジオ第2268回、今日は令和2年6月16日火曜日です。時刻は午後5時回りました。横浜港北、午後の遅い時刻、1年で一番日が長い季節、夕方とはちょっと呼べないね。今日は風が強い日で、ここは高い場所にありますから風がとっても強くなり、今は窓閉めての放送です。太陽は西に輝き、空も薄いブルーですね。今日は朝方ちょっと曇りでしたが、昼間はとっても晴れて気温も上昇しました。さて、2268回目の夢ラジオ、今回は日本共産党32年テーゼ取り上げます。日本共産党32年テーゼ、1932年ですから昭和7年ですね。ちょうど日本では515事件のあと、斎藤内閣ができるできない、そんな頃です。当時世界の共産主義運動を指導していたのはモスクワのコミンテルン、そしてそのコミンテルンから日本共産党にさまざまな指示が出ていました。そして戦前の日本共産党というのはコミンテルンの日本支部という位置づけで、当時の決起にもそう書いてありました。コミンテルンの日本支部、国際共産主義運動の日本支部と。ですからモスクワからの指令は絶対で、そして今回の1932年テーゼ、これも、テーゼという名前にはなっていますが、事実上モスクワから日本共産党への指示だった。夢ラジオでは以前27年テーゼを取り上げ、そしてこの27年テーゼにおいては福本イズム、山川イズム、どちらもが批判された。二段階革命論で生きなさいという指示が出て、そして福本イズムに対しては、とんがった前衛党ではなく、もっと広範囲な党運動で生きなさい、そして当時ソ連共産党の支持は絶対で、母と言って帰ってきました。山川イズム、これは組合運動を中心とする運動で、一段階革命論でいい、明治維新で最初のブルジョア革命は終わっている、しかも皇室はあっていいんじゃないかと匂わせる、そんな考え方でしたが、これが批判され、二段階革命論、まずは天皇制を打倒し、そして次に社会主義革命を行う。福本イズムが批判された経緯はさっきお話しました。つまり27年テーゼにおいて二段階革命論が採用されたということは、皇室を排除する、暴力的にね、おそらく。それが日本共産党の方針となったということ。そしてそれから5年経った今回のテーマ、32年テーゼにおいても、この27年テーゼが堅持され、やはり二段階革命論で生きなさい、そんな指示がコミンテルンから出され、この時モスクワに行ったのは野坂三蔵、山本健三、このような者たちでした。片山さんもいましたね。
野坂三蔵は岡野という偽名を使い、山本健三も田中という偽名を使っていました。そして彼らがモスクワに行き、やはり二段階革命論で行こうと、それが日本共産党のやはり方針として確認された。当時ソ連としては日本の軍の力を恐れており、ドイツとの戦争、まあそうはっきりとは認識されなかったけれど、次戦争があるとしたらドイツとだろう、その予感はあった頃です。1932年、まだドイツ第三帝国にはなっていない、その直前期。そしてドイツと日本に攻撃されたら、まあどんな場合でもソ連はアウト。スターリンはそれを分かっていましたから、この日本における軍の力、そして日本の帝国主義を非常に恐れており、だからこそその日本の帝国主義に反対する党、つまり日本共産党を重視もしていました。そしてまずはスターリンの意向として、まずは天皇制を何かの形で打倒して、そしてその後に社会主義革命、何より帝国主義に日本が走るのを抑止する動きを日本共産党にはしてもらわないといけない。各国共産党がありました、当時すでに。けれどソ連がこの時最も重視していたのは日本共産党だったと言っていいでしょう。そしてその32年テーゼ、3つの章に分かれていて、日本帝国主義と戦争、2番目当面せる革命の性質、3番目革命運動の現状と共産党の当面の任務、この3つの章ですね。これがさらに詳しく分かれています。27年テーゼでも二段階革命論、32年テーゼでも二段階革命論、そしてこの32年テーゼをもとにして野呂栄太郎たちが日本資本主義発達史講座、これを岩波から出しました。ですから、野呂栄太郎、そして講座派と呼ばれた人たちはこの32年テーゼに忠実で、そしてこの時山川仁たちの労農派はもうソ連言いなり、べったりの日本共産党からは離れて労農派という、そういう派を形成しました。除名されていますね、山川たちは。27年テーゼ、そして32年テーゼ、そして講座派、これが今に続く2020年ですね、日本共産党の戦前における正しい前進となります。ですから労農派は分派、もう山川仁もいなかったことになっちゃうわけですね。そして日本共産党、1922年、この10年前に設立したメンバー、酒井俊彦も荒畑寒村も、みんな除名されたという。で、第一次共産党が2年ほどで一旦解散し、そしてその次に出てきた第二次共産党、ですから27年テーゼも32年テーゼもこの第二次共産党の時の話です。そして27年テーゼがあったからこそ、翌28年に共産党への弾圧が加えられました。1928年3月15日、これは小林多喜二の小説のタイトルにもなっていますよ。あるいはこの32年テーゼがあった頃こそ33、34の
大弾圧がありました。この33、34、このあたりの弾圧で日本共産党はほぼ壊滅ですから、32年帝是からまあ 1、2 年で日本共産党の戦前の活動は実質終わりを迎えました。27年、32年どちらの帝是も皇室の打倒を確認したその内容であったため、治安維持法に触れ、そして日本の公安警察、当時は特攻でした、はやはり皇室の存続、これを第一に掲げますから、その皇室を揺るがすようなそういう決定をした日本共産党、その後に弾圧を加えるというのは、まあ当時の内務省の側からすると当然の動きだった。野呂栄太郎は拷問し、小林武史も拷問し、この頃の共産党には担っていた岩田義道、国領五郎、こういった者たちも拷問し、そして彼らほど有名でないけれど裏若き女性党員、そして名もなき青年党員、彼らが、まあ、命を落としました。1934年に宮本賢治が、まあ、最後の有力な政治局員として逮捕されてからは日本共産党の宣伝の動きはストップ、さっきお話しました。結局27年帝是も32年帝是も二段階革命論、つまり皇室の打倒を謳ったがゆえに、日本社会においては一番やばい線を越えたというか、それでは社会で受け入れてもらえませんよの境界線を越えてしまった。ちょうど戦前には大本教も弾圧されましたが、この大本教も出口鬼三郎がまるで天皇であるかのような振る舞いをしていました。まあだからこその弾圧。しかも奇妙なことに、この弾圧される側の大本教、そして日本共産党、彼らの間に何の連帯もありませんでしたね。まあなくて当然というか、まあ、共産主義としては宗教というのはまあアヘンみたいなもので、ですから大本教が弾圧されてもそれは一言だった。ですからもし戦前の日本共産党が懐の深い団体で、そしていじめられてるんならそれならそれで、いじめられてる者同士団結しようぐらいの戦略が取れれば、また違った展開もあり得たかもしれないが、まあ昔も今もと言うべきか、日本共産党は独善的でした。自分だけが正しいと、そして正しい自分たちがいくら弾圧されても負けないぞ、けれどスパイ M とかいてね、この時、まあ、松村っていう偽名のこの人が日本共産党を最終的には牛耳りました。特攻のスパイでしたよ、工作員というか。そして熱海事件、熱海で一斉検挙、この松村が特攻を手引きしました。武史が逮捕される築地署にね、あの時に手引きしたのもやはり特攻の工作員でしたから、まあ当時の特攻警察、今の公安警察はさまざまな団体にね、まあ、工作員を送り込むことはずっとやっていた。イメラジオではもうすぐこの日本共産党の歴史というのを本格的にやろうと考えています。これまでにも様々にお話ししてきました。それをまとめる形で日本共産党の前史から戦前、そして戦後、昭和、平成、この動きをたどってみよう。
なかなかそういう、講座がない。私が、やらざるを得ないなと考えています。イメラジオ第2268回、今回は日本共産党32年テーゼ取り上げました。太陽はまだ西の空輝いています。